今日の御言葉、マルコの福音書6章48節から52節。イエスは弟子たちが向かい風のためにこぎあぐねているのを見て、夜明けが近づいた頃、湖の上を歩いて彼らのところへ行かれた。そばを通り過ぎるおつもりであった。しかしイエスが湖の上を歩いておられるのを見た弟子たちは幽霊だと思い叫び声を上げた。みなイエスを見て怯えてしまったのである。そこでイエスはすぐに彼らに話しかけ、しっかりしなさい、私だ、恐れることはないと言われた。そして彼らのいる船に乗り込まれると風は止んだ。弟子たちは心の中で非常に驚いた。彼らはパンのことを理解せず、その心が固くなりになっていたからである。弟子たちはこの少し前の場面においてイエス様が5つのパンと2匹の魚から5000人の人に食事を与えるという奇跡を目の当たりにしました。しかし彼らはイエスがそういった奇跡を本当に起こせる神の御子であることを心の底から信じることはできませんでした。彼らの中にはどこかイエス様に対する疑いの気持ちがありました。ですから自分たちが困っている状況の中、イエス様がまさか湖の上を歩いて来られるなんて思いもしてませんでした。だからこそ彼らは恐れたんです。しかしイエス様はそんな弟子たちに言われました。しっかりしなさい、私だ、恐れることはない。イエス様は私たちがどんな困難な状況の中にいても必ずやってきて私たちを助けてくださる、そんなお方です。たとえ私たちが湖の中にポツンといたとしても、イエス様は湖を歩いて来られます。神に不可能なことはありません。ですから恐れずに、ただ神の奇跡を信じましょう。神様は必ず奇跡を起こされるお方です。船が転覆しそうな時、前に進まない時、後ろに引き返してしまう時、私たちは全力で神様に助けを求めます。 All for Jesus。